4月下旬、ヤギ座の流れはさらに一段深いところで動き始めます。ここで起きているのは行動の変化ではなく、受け取り方の変化です。その受け取り方一つでこの先の流れが変わっていきます。なぜこのタイミングで現実が分かれ始めるのか。4月下旬リーディングは4月10日金曜日公開です。今回は焚き火映像と 528Hz の音楽とともに感覚から整える時間をお届けします。見逃さないようチャンネル登録をしてお待ちください。